50年前，他的双手沾满中国人的鲜血。やーっと叫んで、ぐさりとついて引く。そのまま川へ落ちて流されていく。60年后，他再次来到中国，为曾经的罪恶忏悔。その自分の罪の重さ、運命の重さがに自然と膝をついてしまったということであって。半个多世纪，他的内心时刻遭受着良知的谴责。それから何かこう映画やテレビやで人も死ぬとこを見たりする瞬間に、その人の表情が目の前に浮かんでくるっていうことはありましたね。1100次演讲，180000日本人通过他知道了侵华战争的真相。やはり自分の体験したことだけでも語り残して、それを聞いた者がまたその次の世代に語り継ぐ、その次の世代に語り継ぐ。善恶交织，生死对峙。日本侵华老兵本多利太郎走进面对面，为您讲述战争背后的人性沉沦与复苏。谁知道什么？做了什么？为什么？结果就在面对面。日本的普通老百姓也是希望知道战争的真相到底是什么。それは二つの国の民衆はね、何にも変わらないと思いますよ。从86年开始一直到现在，刚才您说1100多场讲演，目的到底是什么？まあ罪の重荷に耐えかねて膝をついてしまった。それだけ深いいろんな罪を犯しているものだから。您觉得您在后半生里面做的事情，是不是可以把年轻的时候所犯下的那些罪抵掉了？有一天您离开这个世界的时候，会不会很安心的离去？とてもとてもそんなことで許される罪ではないけれども。本多利太郎，1914年生于日本北海道，1939年5月被招入参加侵华战争。从1986年起，他开始在日本国内演讲，揭露日本军国主义发动侵华战争罪行。至今为止，他已经巡回演讲1100多次，听众累计达180000人次。2003年5月起，多次来中国为战争罪行谢罪，并呼吁两国人民为维护和平共同努力。時に石畳の道へこう一歩一歩歩いて入っていくうちに、何とも言えない、なんというか、まず壁に生々しくついておる砲弾の跡、まあ、そういう状況を眺めながら、ああここで起こった一発の銃声が、やがてそれから8年間日本と中国と日本と2つの国の民衆の運命に、非常に悲惨な日々をの始まりだったんだなという思いで、やがてそれがだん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 こう自分の体に重くこうかぶさってくるようで、でやがてこの中で俺は大変な罪を犯してしまった。膝を背なんていうことは誰から言われたこともないし、もちろん私も政府の代表でもない、平和団体の代表でもない、ただ一人の
民衆、日本人の民衆の一人に過ぎないんだから、その自分の罪の重さ、運命の重さがに自然と膝をついてしまったということであって、您在当时选择下跪这种方式的时候，有没有想过，当您下跪完了，还会回到日本国内，国内的人会怎么看待您这种做法？どうになろうと、例えばけしからんって言って、あるいは僕を殺しに来るかもしれない。それはもう運命だと思って受け入れるしょうがない。とにかくあんまりその人の考え方がどうだろうこうだろうなんてことを私はあんまり考えるたちじゃない。自分がこうやってやあ の, の行動については自分が責任を取るんだから。对91岁的本多利太郎来说，中国是一个让他永生难忘的地方，在这里他度过了自己人生中一段最黑暗的岁月。1937年7月7号，日本以卢沟桥事变为起点，发动了蓄谋已久的全面侵华战争。两年后，25岁的本多利太郎同许多日本年轻人一样，作为一名义务服兵役者，来到了中国战场。父から電報が来て私に知られてきたと。徴兵制という法律があって、どうしても兵隊にならなければならない義務があった。それが来たということだ。戦争というとね、すぐこうちゃんちゃんバラバラとかポンポン撃ったとかっていうことだけれども、実はその戦う前に自分の家族やら友達やら愛する人との別れがある。その別れの方がね、戦うことよりも辛い。そういうことについて話をしておる。知道去中国做什么吗？まあ兵隊はもうすでに戦争が始まっていたから、戦地で、殺さなければ殺されるという状況になるということは知っておりました。到中国的时候是到了中国的哪个地方？まず輸送船で上海、それから南京の厦関で上陸して、そして、トラックで江蘇省金壇へ運ばれました。それからトラックで運ばれる時には厳重な警戒で、いよいよ戦場へ来たなという気持ちで、一体これからどういうことが始まるのか、まあやはり恐怖、そして、やはり先ほど申したように来るべからざるところへ来た。在八年全面侵华战争期间，中国境内26个省遭到日军野蛮践踏，许多城市被夷为平地，平民死伤不计其数。而本多利太郎也无可选择地被卷入这场罪恶的战争，他的双手很快便沾染上了中国人的鲜血。在战场上，你第一次杀人是在什么时候？还记得清吗？その日のその瞬間というのははっきり覚えてます。杀的是一个什么样的人？若い中国の青年である。戦場で、中国の兵隊を連れて、捕虜を連れて歩いて、突然四方から弾が降ってきた。で、とても捕虜を